13たす21と書いたんだけど、うん、右と真ん中と左どれが正しいのかな、これ真ん中じゃん。え、真ん中これ、13たす21、13、本当だ、13。じゃあ16たす21どれが正しいのかな、右か真ん中か左か。左、何、左、左が正しいね。左に決まってるじゃん。決まってるって言うからおかしいよ。それは世の中にはね、その決まってないことの方が多いんだから。決まってるって言って、そしたらさ、僕にここに鉛筆とさ、ハサミがあるんだよ。右ね、右、これから先生どっちかを取ろうと思うんだよ。どっちを取るか言ってごらん。痛い、はい、痛い。鉛筆とハサミ、僕はこう取ろうと思ってるの。どっちを取る。ねえ、嘘つかないよ。嘘つかないよ、入ってごらん。右、だからハサミか鉛筆かって。右って、これハサミだったの。だから決まってないでしょ。嘘ついた針千本だから。針千本でも一万本でも何でもいいけどさ、世の中っていうのは決まってないことの方が多いの。え、もしも決まってなかった方が少なかったらどうなるの。え、でもさ、決まってないこともさ、あるかもしれないけど、決まってるのもあるんだよ。例えばどんなこと。言わない。それ、中継原先生バカ、原先生、ね、先生バカじゃないの。バカだよ。大バカ、大バカをちゃんとつけてくれなきゃ。大バカ。もうじゃあ、本当はね、先生、大バカじゃないね。本当教えてあげようか。変態バカ。大クソバカって。大クソジジイバカ。なかなかいいことはしてんね。もっと難しい、あの悪いことを教えてるか。ジジイダイ。こら。こら。こら。どうぞ。こら。イケメン。でもね、もっと悪いことを発見した。こら。ちょっともっと悪いことがあるの。超速の2枚目よりもっとあるよ。いや、いや、男、男、違う違う、使っちゃダメだぞ。え、だって男とお母さんに言った。何、だって男とお母さんに言った。それを言おうと思ったの。先生は使っちゃダメなのかとか。イケメンとかね、色男は言ってないけど、イケメンをお母さんに言った。イケメンなんて悪いことは使っちゃダメよ。なんでつくめん僕イケメン。なんでつくめん僕イケメン。なんでつくめん僕イケメン。ダチョウ男ってのは悪い言葉だから使っちゃダメ。え、だけどお母さんに言ってんの。ダチョウ男、こりゃダチョウ男、こりゃ色男なんて、お前な、そういうことをお前幼稚園の子供は言う。豚男、何こと、何男、豚男、え、豚男。そんなの悪い言葉じゃないの。ゴリラ男は、ゴリラ男は、でもね、伊達男ってのは使っちゃダメよ。あれ、豚男、あの小学校の先生にね、伊達男なんて言うとね、怒られちゃうから。分かったか。伊達男、あら、よし、26たす13どれが正しいんだ。真ん中。26たす13だぞ。右、右だよな。45たす31どれが正しいんだ。真ん中。45たす31、真ん中が正しいんだよ、これ。ねえ、もっと簡単じゃなくて。じゃあこれ45たす31答え出してみようか。5たす1は6、4たす3は7、だから答えは76。そうなの、そうやってやるのよ。もう一回いくよ。5たす1は6、4たす3は何？7。だから答えは7。ね、嘘つくよね。誰？僕がさ、僕さっき鉛筆って言って間違えたけど、僕がさ、ハサミって、それは鉛筆だよとか言って嘘つかないでしょ。いや、僕が言ってるのは、そのあなた何でも決まってる決まってるって言うから、決まってないことの方が多いんだよってこと言いたかったの。世の中、いや、でも決まってないことの方が多いよ。ねえ、決まってること決まってる本当？じゃああなたの将来のそのご主人というか旦那さんというか夫も決まってるの？決まってない。結婚する人。だ、あのね、幼稚園の中では決まってるけどね。誰よ？言わない。いいじゃない、教えてくれれば。言わない。あのもうあなた好きな人いるの？結婚した人いるの？うちの。いない。だってまだ結婚してないの。だからし、まだしてないけど。まだ分からないんじゃ好きでもね。うん。じゃああなたと。幼稚園の子供がさ、幼稚園の男の子が好きでもさ、あのさ、他の子もが好きになってさ、あのさ、あ、浮気しちゃうの？ん？あんたの好きな人たちのは、他の男の人好きになっちゃうってこと？違う。そんなの好き。じゃああなたはどうなの？好きな人いるの？いない。いない？それはおかしいよ、あんた。今
こいるけど、だけどまだ決まってないよ。あなたはどうなの？いない。あなたもいないの？いるよ一人。なんて名前？言わない。言わないさん？言わない。あ、言わないさんってあの子いい子だ。二人いるよ、二人いるよ。言わない、言わないさんだろ？違う。言わないさんっていう人。違う。違うさんっていうの好きなの？言わないさんと違うさんっていう人がいるんだって。へぇ、僕世界で一番嫌いだよ。誰が？早くです。あ、僕の嫌いなの？正常だお前。世界で一番。あ、いいよ。僕の好きな人だって頭おかしいんだろ。本当？本当？志村さん僕の好き？うん。何？うんって分からんじゃない。嫌いな。あなた正常だよ。うん。正常です。大嫌い。あなたどう？僕の好き？嫌い。よし、正常だ。でも、あなた好きな子いるでしょ、幼稚園に。うん。一人だけね。だから、その人が大人になったら結婚するの？うん。うん、分かんないよ。だってさ、小学校にいてからもさ、あのさ、好きな人いるかもしれない。中学校になってからもいるかもしれない。そんなにたくさんいるの？いや、まだ。そんな、だからまだ小学校行ってないじゃない。だからそのころから今来るから。鳥の話してんじゃないんだもん。あ、鳥。ああ、ハトだ。あの人も勉強したんじゃないきっと。おい、ハト、好きな人いるか？う、う、いねえよ。いないよ、だって。いや、林先生が言ったんでしょ。なんでって。分かったよ。じゃあまあ、これから人生バラ色楽しいから。ね、そういう花を咲かせて。